日本海軍を代表する名将山本五十六。長岡藩士の家に生まれ、若くして海軍へ。アメリカに留学し、航空戦の重要性を見抜く真珠湾攻撃を指揮し、一時は世界を驚かせる。しかし戦局は次第に不利となっていく。昭和18年、ブーゲンビル島上空で戦死。やってみせ、言って聞かせて、させてみせ。その言葉は今も語り継がれている。